コンホのパンツ VTuber イラストレーターのほのみほのほのです。今回は添削の依頼がございましたので、今日はちょっと添削をしていきたいと思います。今回はこちらのイラストですね。どのようにイメージしたか、構図を考えたか、原神というゲームのフィッシェルというキャラクターなのですが、中二病のところがあるのでドヤ顔で中二病っぽいポーズをしているポーズにしました。お悩みの点、ポーズの硬さと髪の毛の塗りが苦手でうまく塗れないところに悩んでおります。現在隙間やここならでご依頼いただいているのですが、さらに上を目指したいと思っているので、私の絵に足りないところや改善点がございましたらご指摘いただけると幸いです。ご依頼内容でございます。裏で結構添削してたんですけど、今回動画にさせていただこうっていうことで許可をいただきました。躍動感を出したいっていう時はこれでも十分にね、ポーズ、基本的なポーズは取れてるんですよ。この方におすすめした資料があるんですけど、サイトにあるちょっとサンプルを参考にしていただくと、こちらの資料ですね、絵になるキャラポーズの法則、コンポラストを応用したポーズの基本、こちらの資料の中にもある通りなんですけど、これちょっとサイトからお借りします。こういう感じで基本的なこの立ち絵はね、すごくよくできてるね。肩幅と腰が斜めになっている、これ基本の立ち絵です。これをもっと応用したポージングを目指したいなら、こちらのサンプルの中にあるページ、こういう感じでもっと斜めにしたり、肩と腰をもっと斜めにすると躍動感が出る。もっと言うと、そのジョジョ立ちとかを参考にするとね、わかると思うんですけど、ちょっとこのポーズは無理あるんじゃないかってくらいの躍動感あるポーズの方が、こういう感じでね、肩と腰が、ほんで S 字のラインをもうちょっと意識した方がすごく躍動感があるポージングになるんですよね。なくてもこの方はすごくデッサンが整っているので、ちょっとだけいじらせていただきました。あとはやっぱり私個人的にやってる方法で、もっと躍動感あるポージングにしたいなら、やっぱり写真を撮ることは必須だと思ったんで、画面の中だけじゃちょっとわからない部分もあるので、いろいろといっぱい写真撮った方がいいなって思っています。人形も使うのも全然ありなんですけど、やっぱりね、それと組み合わせて一緒にポージングも考えた方がいいかなって思っております。こういう感じでボリュームを、風を意識しつつ、かつ三角形も意識した方がすごく良くなると思います。この方結構よく描けてるんで、あとはスカートの塗り方かとかかな、ちょっとラフでザクッと描いちゃったんですけど、スカートの塗り方ももうちょっと研究した方がいいかもですね。あとはやっぱり手は隠さない方がいいかなって思いました。中二病でポージングさせるなら手は表情を持たせた方がいいです。これ自分の手をドレスしたものですね。手が苦手っていう、私も手結構描くの未だに苦手なんですけど、自分のね、手をドレス描くのが私は個人的におすすめしております。あとは色の塗り方が苦手っていうことで、もうちょっと色味を暖色にした方がいいんじゃないかなって思いました。色がね、ちょっと落ち着いてるのもいいんですけど、もう少しオレンジっぽい色の方がイラストの映えも良くなりますし、あとは、そんなにいじらなくていいかなって思ったんで、私が応用しているやり方だと、光の下に影を入れたりとか、色の塗り方はパッと見結構よく塗れてると思うんですよね。それでもって背景が白ならやっぱり下に反射光を入れるともっと可愛くなると思います。あとはですね、この方ちょっと線の強弱が弱いなっていう印象も少しあったので、もっとね、画像イラスト映えをしたいならもっと線の強弱を描いた方がいいと思います。こういう感じでね、イラストにとって何気ない部分だと思うんですけど、線の強弱をもっと意識した方がいい。結構何気ない部分なんですけど、これは割と重要だと思います。はい、パッとざっくりちょっと印象を変えるために、こ
強弱をつける前がこちらで、つけた後がこちらですね。これでだいぶ印象は変わったと思います。これだけでもね、何気ないイラストも結構生えてくると思うんで、線の強弱は大事ですね。